どうもこんにちは、水ニャンです。本日サブチャンネル2本目の動画なんですけど、いやー外が寒いですね。で、東京都内はですね、外雪が降ってるみたいで、めちゃめちゃ、僕室内にいるんですけど冷えてます。そんなね、外は寒いですが、僕らのね心の中を温かくねしてくれるニュースが舞い込んでまいりました。本日 NHK から国民を守る党の関係先にですね、家宅捜索が入りました。かつ立花党首は任意での事情聴取に臨むことになったと、これ時事通信がですね報じておりますね。 NHK の放送受信契約に関する個人情報不正に取得した疑いが強まったなどとして、警視庁が不正競争防止法違反と威力業務妨害の両容疑で NHK から国民を守る党の関係先を家宅捜索したことが14日分かったということで、ございます。いやーね、法律の自称プロである立花隆大先生が今回の件ね、知らなかったわけがないと思うし、気づかなかったわけがないと思うんですよね。立花隆さんは、昨年9月にですね、放送受信料の集金スタッフが使う、タブレット端末をこれ撮影したわけですよ、集金人の協力のもとね。で、そこで個人情報っていうのを、取得したと。で、それをですね、利用して、で、NHK の会長の自宅の前でインターネット上に拡散してやるぞって言って発言をしたんですよ。これはね、立花さんが犯罪行為に当たる可能性があるなんてね、知らなかったわけが僕はないと思うんですよね。だって自称法律のプロですから。そういうね、一線を平気で超えた行動をするということは、僕自身やっぱりこれ NHK から国民を守る党を反社会的な団体と、見なして僕いいと思うんですよ、ね。そんなね、反社会的な団体が NHK を変えたりとか NHK をスクランブル化することができますかっていうのが、これ、必要、大事なところだと思うんだよね。で、 NHK から国民を守る党にお金を貸した方々いっぱいいると思います。だって NHK から国民を守ると、参議院選挙が終わった後5億円ね、一般の人からね借りてるわけですよ。これ NHK から国民を守る党にお金を貸した方々、返してもらった方が良くないですか？だってこのまま行くとね、立花さんもしかしたらね逮捕されるかもしれないし、で逮捕されてね実刑判決が下るかもしれない。不正競争防止法違反っていうのは、これ結構ね重たい罪なんですよ。で、これ前の動画でも説明したんですけど、懲役10年以下もしくは2000万以下の罰金なんですよ。これ結構重たいですよ。かなりこれ重罪ですよね。で、そういう容疑がかけられている国政政党の党首を信用できますか、信頼できますかね。もしかしたらお金が返ってこなくなるかもしれないんですよ、ね。で、そんな状態で皆さんがね、大事に大事にこう貯め込んだお金、 NHK から国民を守る党に高金利だからって言って貸し付けたと思うんです。これ返ってこなくなるかもしれない。だからこそこれはもう NHK から国民を守る党に、ね、早い段階でお金を返金してもらった方が僕はねいいんじゃないかなというふうに思います。で、僕自身ですね、今回の件なんですけど、あくまで僕は、これ取っかかりだと思ってます。で、なんで取っかかりだと思ってるかっていうと、立花隆さん、これまでですね、いろんなことを YouTube のこう動画で上げてきた。で、その動画をねいろいろこう見ていくと、これちょっと大丈夫なのっていう非常にこうグレーな行為っていうのがこう目立ったりとかしてるんですよね。で、もちろんそのグレーな行為っていうのを、一つ一つね捜査機関とかが調べないわけがないと思うんですよ。だから捜査機関としてはまずはこう着手しやすいところから着手して、でそれを取っかかりにしてどんどん、本丸まで、詰めていくと。で、そういうね流れで今後捜査をしていくんではないでしょうかというような話になるんですよね。で、現状、立花隆さんで、前 NHK から国民を守る党に所属していた二瓶、文則中央区議会議員に対して、脅迫、してしまったと。で、その脅迫の容疑があって、で今書類送検をされて検察の判断がまだ下っていません。で、今回ですね、別個で、不正競争、防止法違反
並びに威力業務妨害違反の疑いがこう出てきたということは、まあ、あの合わせ技で一本に、なっていく可能性も、まあ、十分にあり得ると。でこういう、まあ、順法精神がないような国政政党で、まあ、その政治家の方、これ信用していいんですかっていう話になるんですよね。でいつまでたってもだって NHK のスクランブル化に、一歩も前進していかない。で NHK 改革に一歩も前進していかない。やることは結局汚点を残すことばっかりだというような状況だったりとかしているんですよ。まあそんな中でですね、じゃあその NHK から国民を守る党から、徐々にですね離脱者っていうのが出てきてる。で最近やっぱ支持者のツイッターとかを見てると、いつの間にかね N 国党支持から N 国党アンチになったりとか、でいつの間にかね全然 N 国党と関係ないこうツイートばっかりにこうなったりとか、まあ一時期ですねバーってこう盛り上がった立花隆ブーム、非常にもうこれ下火になってるんですよね。でそういった中で、じゃあ NHK から国民を守る党にこう期待できるところってありますか、期待していいんですかっていう、これまあ疑問をですね僕自身が非常にこうね投げかけたいなというふうに思ってます。でまあ今回のですね件なんですけど、 N 国党の地方議員の方々結構寝耳に水だった方が多かったみたいで、まあ僕のところにもですね問い合わせ非常にありました。今回立花さん何の容疑で家宅捜索入ったのみたいな、ね、話ですよ。でまあ僕はですね予想したのは、まあそのね別件かなと思ったんですけど、まさかこっちとはね正直言って思わなかった。まあこれも多分 NHK がですね、まあ、刑事告訴をしたんではないかなというふうに見ています。まあこれまでですね立花隆大先生がで NHK に対してまあ支離滅裂なことをですね言ったり要求したりなのをやってきてる中で、まあ、NHK 結構だんまりなところがあったんですよね。しかしですねやっぱり NHK もこうやって、ね、ネットの中での立花隆ブームが下火になり、で N 国党が劣勢になっていく中で、よし反転攻勢だって言って、であのこうやって N 国党に対して、まあ、その反撃をしていくような流れになってきたのかなというふうに、まあ、僕自身はですね、まあ、十分考えられるなと。でやっぱりこう NHK もですね、まあ、N 国党からこうやって攻撃をされてるけれども、まあ、ちゃんと水面下では、まあ、着々とさまざまな、ね、準備をしてきたんだなと。でまあそれが一回こうやって、まあ、それがこういう形でですねがっつり、露呈してきたなというような、まあ、感じだと思います。でまあ今回の家宅捜索なんですけれども、まあ事前に立花隆大先生の方には、まあ、警察から連絡があったということみたいなんですけど、まあそういう意味ではもうね今回の家宅捜索、まああくまで形式的なものなんだなというふうに思ってます。でやっぱ本来家宅捜索っていうのは、まあ、事前にですね対象に連絡が行くことってないんですよ。こうやって事前にこう行くということは、まあ多分ですね、まあ、ある程度もう周囲は固められて、もうこれはもう 90% ぐらいまあ捜査が終わり、でそしてまあその中で、まあ、あの形式的にじゃあとりあえず家宅捜索入って何かこう資料とかそういうものを押収していきましょうというようなまあ形なんだろうなというふうに、まあ、僕は思っております。はい。まあ、今回ですね、まあ、不正競争防止法違反ということで、まあ、結構重たい、まあ、犯罪ですし、でなおかつ、まあ、これからですね NHK から、まあ、N 国党であったり立花大先生であったり NHK の集金人に対してで損害賠償訴訟とかも、十分損害賠償請求とかもね、まあ、十分あり得る、まあ、わけで、まあ、そういう中でですね、まあ、よりなんか NHK から国民を守る党は問題を抱えていくんだろうなというふうに、まあ、さまざま、いろいろとね、まあ、感じられてきますね。で、まあ、正直、まあ、NHK から国民を守る党のこう支持者の方々もですね、まあ、このね、状況で、まだ NHK から国民を守る党を支持できますかというふうに、僕は思ってるんですよ。いや、もうそろそろもういいじゃないですかというふうに。別になんか NHK から国民を守る党を支持していたことは、別に僕は恥ずかしいことではないと思うし、で立花隆っていう人間に魅力を感じた、それは別におかしいことではないと思うんですよ。ただ結局もうね、あの参議院選挙の直後にね、まあ、立花隆という人間が面白いことやってた NHK と本気でやってくれるんじゃないかっていうふうに期待していた。しかしもうねこれメッキがね剥がれ落ちた。まあ立花隆という人間はただのこうナチュラルボンおじさんなんですよ。でまあ、NHK に対して、まああやってやってますけど、アンチ NHK ビジネスなんですね。
だ NHK がスクランブル化したりとか NHK がなくなって一番困るのは立花隆大先生なんですよ。これまでやっぱりアンチ NHK というポジションでずっとやってきましたからね、飯の種がこうなくなると。でそういう中で結局ね、まあ、言ってることもですね、もうコロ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 時間が経つにこう連れて変わってくるわけですよ。まあ、NHK にやっぱりこうしがみついてるのはなんだかんだ、まあ、NHK の職員だけではなくて立花隆という人間もそうなんですよね。まあそういった意味ではですね、まあその立花隆大先生、まあこれからこう苦難の時期もそうなんですけど、もっとね、まあしんどくなってくるんじゃないかなというふうに思ってます。まあ僕個人としてはですね、 NHK から国民を守る党みたいな、あの反社会的なことをやるような政党団体というのは速攻で解散していただきたいなというふうに思っておりますし、で NHK から国民を守る党の党員の方であったりとか支持者の方々、まあ離反していくのもこのタイミングでどうですかっていうことを訴え続けていきたいなというふうに僕はやっぱり考えているんですよね。でもちろんやっぱり NHK から国民を守る党に所属していた過去っていうのはどうしても拭えないものもある。で僕はやっぱり NHK から国民を守る党に所属している政治家の方、僕は政治的なセンスっていうのはもう皆無だと思うので、まあ次の選挙でぜひともですね、まあその落選していただきたいなと個人的には思ってはいますけれども、もちろんまだですね、あのちゃんとこう、市民、そして国民の方を考えた、のことを考えた政治活動というのは全然できると思うんでね、まあここでちゃんと心を入れ替えるのも僕は一つありなんじゃないかなっていうふうに思います。はい、なのでまあそういった意味でですね、ぜひともこれ、あの皆様にこう考え直していただきたいですし、でまあ今回の魔剣をきっかけにして NHK から国民を守る党というのはこういうだから野蛮なことをやるような政党なんだよということを皆さんに知っていただきたいなというふうに思ってます。なんだかんだやっぱりね、あの NHK から国民を守る党であったりとか立花隆大先生のことを、まあ、面白がってね、あの支持したりとか面白がってね、あの先導したりとかする人ってのはまだまだ尽きないです。そういった意味でやっぱり皆さんにこう冷静になって NHK から国民を守る党のことを考えていただく、でその考えていただくこうきっかけとして、まあ、こういうニュースがあるんだよということをですね、まあ、感じ取っていただければなと。正直まあ今回ね、 NHK から国民を守る党側は何を言うかというと、まあ、これは国家権力が NHK から国民を守る党に圧力をかけてるんだというような主張をしてくると思います。でも違うんですよ。墓穴を掘ったのは、ね、NHK から国民を守る党なんですよ、ね、どんなにこう国家権力と戦っていたりとか、どんなにこう国家権力、ね、あの圧力をかけてきたからって言って、でやっちゃいけないことをやっちゃいけないんですよ。世の中ってのはルールは破っちゃいけないんですよ。でそういうことをまあこれまでこう公然的にこうやってきたのが NHK から国民を守る党なんです。はい、なのでね、ちゃんとね、国家権力を批判することは別に悪いことではない。ただこうルールは守りましょうっていうだけのお話だと思うんですね。そういった意味では、まあ、今回の件、まあ、様々なこう陰謀論に塗り替えられていくとは思いますけれども、ただこう立花隆大先生がやったこと、っていうのはちゃんと、YouTube の動画がこうファクトを示しているので、ね、ちゃんとこうそっちを見て、冷静になっていただければなというふうに、思っております。はい、まあそんな感じでですね、今日の僕のこう動画は、ここまでということで、もしこの動画がいいと思う方は、グッドボタンで、あとチャンネル登録もぜひともよろしくお願いします。以上、水ニャンでした。